クロダイ。生息分布は日本のほぼ全域に広がり、古くから身近な好敵種として釣り師をうならせてきた魚。多岐にわたる情報の中で今注目を浴びているのがカキチヌだ。カキを餌にカセやイカダから狙うこの釣り、披露するのはご存知山本太郎だ。もちろんカキチヌにも造詣は深い。よっしゃ、おお、50ぐらいあるわ。真冬から早春にかけての風物詩、チヌ師山本さんの熟練の技を見せてもらおう。三重県鳥羽市はカセ・イカダのチヌ釣りはもちろん、カキの養殖も盛んな地域だが、カキチヌという釣り方は広島や若狭湾など全国的に昔から知られている。話題になりだしたのはここ数年だが、山本さんは20年近く前から三重県のいろんな釣り場でカキチヌを実践していたといえ、この日はあいにくの強風で沖の一級ポイントまでは行けなかった。それでも風浦の実績が高いカセに乗ることが叶った。ほっ、ほい。釣り場に着いたらまず薪へ。もちろん牡蠣を殻ごと潰したものをふんだんに使う。食用の牡蠣ですけどね、これをまあちょっと例えば身入りの悪いやつとか薪へに回してくれはるんですけど、機械でクラッシュしてこうやって事前にね準備してくれはるんです。だいたいこの桶で1日2杯ぐらいが基準ですかね、それぐらいパラパラ巻いて同調させながら刺し餌を落としていくという、縦の釣りです。団子は別打ちで、やっぱりこれだけですとね餌取りが寄らないんですね。でやっぱり今のそのかかり釣りっていうのは餌取りをまず寄せてチヌたちにその触発してもらう刺激を与えてもらってチヌのスイッチが入るというそんな感じなんで、やっぱり餌取りは重要なんですよね。だから団子で餌取りを寄せるという。ポイントがぶれないように巻き餌は潮の動きを見て必ず潮紙から入れよう。バケツ半分くらいのカキ殻を巻いたらタックルの準備に取りかかる。これね、カセイカダ兼用として袴でこう取り外しができるんですけど、イカダの場合は水面まで若干距離がありますので袴をつけて115、カセの場合は水面まで近いですから取り外して85ですね。竿の方がイカダリミテッドのステージ2ですね。これね、今日は潮の流れが大潮でちょっと速くなると思いますんで、穂先をですね攻めでいきましょうね。攻めでいきますんでバットは短い方ですね。バットの長さはですね、長い方が先鋭と先調子用なんですよ。で短い方が極先調子とこの攻め調子なんで使い分けですね。このプラムラ湾というのはね潮の流れがやっぱりある程度速いところなんですね。潮通しがいいんですけども、特に今上がってるポイントというのはこの島と島の水道になってますから、やっぱりこう行く時は潮回りが小さい時でも結構行くんですね。でまずその穂先をチョイスする場合に潮の流れに負けないティップですね、この負けない針があって、さらにはカキチヌのカキ特有のあたりを捉えないとあかんので、だいたい私が好きなのはやっぱり攻め調子とか
先調子ですね。まあ、穂先のチョイスというのは、まあ、一番、まあ、好みの問題もあるんですけどね。やっぱりそのある程度その時その場の状況ですね、状況というか条件というか、それにも合わせてやらないとあかんので。であと針ですけどもね、カキチヌの場合は比較的大針が向いてます。やっぱりね、餌がこれだけ大きい餌ですから。でしかも柔らかいんですね、身切れしやすいですから、比較的大きな懐でかけてやるという、引っ掛けとくという方がいいので。今私ちなみに5号でスタートします。悪天候で出足は遅れたが、午後からの釣りに期待しよう。俊敏であり繊細であり極めて知的である。クイックレスポンスシリーズ、シマノ。感性とテクノロジーが共鳴する、経験と性能がそれぞれを高め合う。フォースマスター基本性能新基準、シマノ。かかり釣りのコーフィールド、三重県鳥羽市でカキチヌ開始。刺し餌にするのはもちろんカキ。むき身や殻付きのものを状況に応じて使い分ける。じゃあちょっと様子見ます。むき身ですけどね、このままやと杭が悪いんです。この貝柱とこの紐ですね、これついてると杭が悪いんで、ここは落としてしまうんですよ。でこの内臓のたっぷり入ったこのいわゆる柔らかい部分だけを使うんですけども、これはね団子の中にすりつぶすようにして混ぜていくんですよ。もう本当にちょんとこういう状態。刺し餌は団子に包まず投入する。軽いむき身には重りをつけるが、潮の速さや餌取りの状態で号数判断が重要になる。まずは1号でスタート。でこれでそこにつきましたんでね、しばらく変化を待って動きがなかったらまた大きく誘い上げて落とし込んでいくという、まあ、その繰り返しですね。時折竿先を目いっぱい上げて誘いをかける。重りを完全に海底から離すように持ち上げ、潮の動きを計算しながら再び落とし込む。でも餌は残ってますけどね、もう適当なとこで餌切りして巻き餌を打ってまた同調させながら落としていくということの繰り返しですわ。そこでこういう状態であるんですね。でこの重りの重みを微妙に穂先に乗せてるという。で時折こう完全に誘い上げて、で潮の流れが今右へゆっくりですけど行ってますんで、同じところへは戻せませんので、持ち上げたらちょっと潮下へスライドさせてまた同じように置いていってということです。で私の場合はまあ4回ぐらいでここまで腕いっぱいのとこまで来たら、もう餌が残ってようともう餌切りをして手繰り上げてやり直しという、そういうある程度のこう目標みたいなのを立てないと、こう餌が残ってると結局は止めどもなくこういつまでもいつまでも誘いを入れるばっかりで。カセ釣りで最も重要視されるタックル性能は穂先の表現力。4種類の穂先にはそれぞれ適した用途がある。穂先が変わることによって長さも少しずつ変わってきますんでね、その例えばあんまり短い竿はこのカキチヌに対しては向かないんです。というのがやっぱりこのカキツってありますんで、大きいやつは必ず腕ほど後ろ行きます。やっぱりそれをかわすためにも若干長めの方がいいんですけども、
あとはその潮の流れですね。潮の流れがやっぱりどうしても速くなると穂先にテンションがきつく乗ってきますんでね、そう当たりを取れる状態のところが、まあ、死んだ状態になってしまう、こう曲がりすぎてね。そうならないように潮の流れとかを考慮した上でチョイスするということになるんですけども、まあ、リミテッドに関しては基本的にどれでも使えないことはないですけども、一番その特にこの鳥羽周辺潮の流れがある程度いいところですとね、先調子か攻め調子というのが向いてるかなという。潮の強弱だけでなく、特にカキチヌという釣法では穂先の選択が釣りに大きく影響する。まあ、カキの場合ですね、当たりとしてね、もうほとんどの場合はあれだけ柔らかい身ですから、スパッと吸い込んだら勢いよく吸い込まれるだけで、食い込んで穂先がね突っ込まれるというような、そんな当たりはほとんどないんですね。微妙なそのふわっというような、あの食い上げるみたいな当たりとか、あるいは小刻みにしつこく当たってる、ね、あの当たりとかいうことが多いですから、割と穂先にテンションを乗せ気味にして待ってるということが多いんですね。でその上で乗せ気味に しつつ小当たりがちゃんと表現、ね、してくれるという調子に なるんで、やっぱり攻め調子とか先調子の方が有利ですよね。1時間ほど様子を見たが、餌取りの当たりもない。魚全体の活性が低いようだ。そこで速攻性の高い団子の出番だ。牡蠣で食わせたいこの釣り、団子にサナギやオキアミなどは混ぜない。あくまでも餌取りの活性を上げるため、牡蠣殻とは別に巻く。団子の硬さも水分少なめで神経質になる必要はない。でこれにね、さっきからやってるむき身の、あの不要な部分ですね、これをこうすりつぶすように、ね、牡蠣のエキスを絞り出すように。でこの辺のところを団子にして、別打ちにしてはまた、あのなくなってきたら次の団子という。むき身に当たりがない場合は殻付きの牡蠣も試した方がいい。餌付けの前に殻の端の部分を中で割る。こういう状態にしてね、まあ、いわゆる窓をこさえて、魚はここが好きなんでね、こういう状態です。この殻付きもね、ゆっくり持ち上げると切れずに上がりよるんで、こうやって誘いを掛けてやると。殻付きの牡蠣で数頭様子を見たが、やはり当たりはない。そこで今度は目先を変える意味でボケ餌を試してみることに。すると団子の効果もあり反応が出る。風が餌取りに取られた。ちょっと当たるね、その辺で。ちょっで終わりや。これ綺麗にないわ。餌取りの活性が上がってきたか、再び牡蠣のむき身に戻す。この時期は一日中生命感ゼロというのも珍しくない。だからこそ次々と先手を打つ。一瞬の地合いを見逃さないことだ。よっしゃ、来た。これはチムかい？あい、舐めちゃうかこれ。チムや、ちっちゃいチムや。よいしょ、来ました。やりました。頻繁ではないんですけどね、朝よりは確実に餌を取られるというか、当たってくる回数が増えてきたんで、
まあ、餌取りにせよ何にせよ魚気がね出てきたということで、本当はその例えば団子釣りでしたらね、ボケで当たったら次もまあボケというのが正攻法ですけども、この場合はやっぱ基本は柿を巻いてのね柿死ぬですんで、ボケというのはちょっとこう気持ちの中では余興的なというか、もしかしてということで一応持ってきてるだけなんで、当たりが出ればやっぱり巻き餌をしてる柿に戻すっていうのが成功法です。山本さんの絶妙な判断が光った貴重な一枚、明日は沖の一級ポイントに入れることを願おう。アクションにねじれは大敵でした。新構造ロッドテクノロジースパイラル X、 カーボンテープを X 状に巻き上げねじれを追放しました。芯から強くなれ、シマノ。期待と待ち焦がれた出会いと、豊かな自然と豊かな時と、あの興奮をあの感動を、釣りが私たちにもたらしてくれるもの、シマノ。俊敏であり繊細であり極めて知的である、クイックレスポンスシリーズ、シマノ。山本さんの柿汁調校2日目、念願かなって湾口の一級ポイントへ向かう。3月はノッコミの便りが届くにはまだ早い時期だが、ここなら沖から入ってくるチルが当たる確率は断然高い。今日ちょっと変えますわ、同じのばかりっていうのもね、先調子で行きたいなと。この辺りからやっぱり答えていくんですね、先調子の場合は。で、昨日使ってた攻め調子はもうちょっと前の方に、このティップの辺りは強いね、これよりは。カキ殻は居ついた魚をとどめる持続性はあるが、寄せるのに時間がかかる。この日は朝から団子を入れて早々に活性を上げていく方針。ただしカキチルの場合、餌取りが増えすぎた時はむき身と殻付きの差し餌だけでは対応できないことがある。中層で餌取りが多い時ですね、その餌取りの層を突破しないとあかんので、針数で巻いてその貝を閉じる方法ですね、これちょっと見てもらいます。まずね、この周りのバリ、これ針数傷つけてしまうんで、これをきれいに取ってください。貝全体の周りのバリをできるだけきれいに取ってもらうことで、針数に傷がつきにくくなりますので、ただしそれでもつきにくくなるという程度で、つかないという保証はないんで、こういう状態に一旦しますね。この状態から今度はナイフでですね、貝柱を切って貝を開くんですけども、貝柱は柿の場合この辺にあります。一つ大きなやつがねこの辺にあるんで、そのあたりにこの先割ったことで隙間もできると思うんで、この辺から入れてですね、で上が上平らな、まあ、いわゆる
貝の蓋になってる方ですけども、上側に身をつけるために下の方の貝柱を切りたいんですね。だからこの貝の R に沿って下の方へ入れていきます。でこういう状態にしたら ここにやっぱりちょんがけにしますね。下上で元に戻すんですね。こういう状態で戻したらこれを巻いていきます。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10回ぐらい巻いたらですね、この輪っかを作ってこの輪っかのところ巻いた中へ通してしまいます。こういう状態にして、でこれで引っ張り合いを しないように、引っ張り合いしてしまうとほどけますんで、引っ張り合いをしないようにどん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 ラインを、手繰り上げたラインを入れていくという、こういうやり方です。まあ餌取りが多いときはね、むき身で大きな重りでドーンと落とすという手もありますけども、日によってですね、むき身の状態の方がいいときと殻付きの方が圧倒的に当たりが多いときとあるんで、殻付きの方がいいけども、殻付きの場合はこのやっぱり抵抗があって落ちていくのがものすごく遅いですから、ゆらゆら落ちていきますんで、どうしてもやっぱ餌取りの層を突破しにくいんですね。そういう場合の時にこの方法をやります。とはいえ状況探りの段階ではむき身で試すのがスタンダードな手段だろう。この日団子の効果は絶大、開始直後から当たりは頻発してきた。出た。ここはフグおりますよ。これおる方がいいんですよ。この釣りはね。いいよ。いいですよ。フグ来たりなば死ぬ遠からじっていう言葉があるんですわ。いいよ。適度な餌取り。スタートから期待が持てそうな気配。なんか当たってるわ。潮が一瞬変わった。見逃さずに集中すると、お、来た。早い。これはまあまあの方や。うわ、とととととと、来ましたよ。早い早い早い。よしよしよし、お、いい方いい方、いい方です。おっとっと、吐き出した吐き出した。よし、よーけ食べてるわ。これ全部巻いたやつ。はい、まあまあ、今ね潮変わったら途端でしたね。うわ潮だけ右へ。足を変わったなと思ったらなんか触ってますね。長さは短いな、40ちょいというところ。これヒゲが強かった。まあでも一番はポイントですね。やっぱりね、この一級ポイントへ昨日は出られへんかったんで、当然のことながらやっぱ大きいから差し込んできますからね。釣り始めるのも絶対早いですから。特別大型のチヌは出ないが、40センチクラスの数は半端じゃない鳥羽周辺の海。厳しい時期でも結果が出るのはさすがだ。当たりが遠のけばすぐにボケ餌にチェンジ。羽坂駅の釣りに正解はない。とにかく手数を増やして攻めに出るのが山本流だ。よそ見そっても分かるな、この竿は。お、ボケやとよう触るな。ピックアップしようとしたら、これ持ってた。
風やけどね。前日の低活性からすれば当たりがあるだけでもありがたい。風来たりなば。チヌトウカラジ、その言葉通り気配はある。リールシートの感度が格段に上がり、海中状況は穂先と手元に伝わってきた。ちょっと一瞬ええ潮やわ、これ来るかも。緩んではないねんけどね、仕掛けが立つ潮なんですよ。あのどうかな、磯でいう潜り潮みたいな。うれ、当たってると言うたら、ほれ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 、ここで前行かすためにちょっと出してやると前行くんですよ。ここでね、うい、これはボケですね。うお、これでっかい。お、閉じました。ないわ。おーっとととととおーっとととと、あ、50ぐらいあるわ。来ましたよ、大きいの。これ長い。時期によってね、もう本当の玄関期でしたら牡蠣オンリーでもいいんですけど、もうね、春かかってきてるんで、牡蠣ももちろん巻きつつ牡蠣餌で狙うけども、ボケも少し持ってたら、その何がどうなった時にボケがええとかじゃなしに、気が向いた時でいいんで、こうふと目先変えてみるとそれが意外に当たったりとか、まあそれはボケでもいいですよ、オキアミでもいいですよ。今回はね、この冬の風物詩であるカキジヌですけども、やっぱり時期が変われば団子釣り、それからあのポイントが変われば奇襲釣りでも、ギフカセでも狙えますね。あるいは落とし込み前打ちでも狙えるということで、どんな情報でも、ね、どんな餌でも、どんなポイントフィールドでも楽しませてくれる、魚ですんで、まあまあ今後もね、私はどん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 いろんな情報を楽しみながら狙っていきたいですけどね、はい。分布する地域に比例するように多くの情報が確立されたチヌ。寒気も緩めばカキチヌは終わりになるが、これから5月の連休にかけて待望ののっこみ最盛期を迎える。感性とテクノロジーが共鳴する、経験と性能がそれぞれを高め合う。フォースマスター基本性能新基準シマノ。理想のロッドアクションにねじれは大敵でした。新構造ロッドテクノロジースパイラル X、 カーボンテープを X 状に巻き上げねじれを追放しました。芯から強くなれ、シマノ。今シーズン発売になりましたイカダリミテッドステージ2ですね。これはまあ今までのイカダリミテッドと同じですね、オールインワンであるということは変わりないんですが、まず最大の特徴としてそれぞれ全長が10センチほど長くなってます。でイカダザオと言いますのはね、これまで丹ザオが主流になってたんですが、ここ数年のね流れとしてまたちょっと戻ってきてですね、150センチ、160センチ、あるいは170センチ近いようなね長ザオが求められるようになってきてます。まあ、そんなところでイカダリミテッドに関して若干短いかなというあの心配を持たれてた方に対してはね、
たりの長さではないかなというふうに思います。であとイカダリミテッドとこのステージ2に関して互換性がありますので、穂先あるいはバットが全て合うようになってます。ですから両セット持たれるとですね、かなりバリエーションが広がります。オキチヌが狙えるところ、あるいは障害物がたくさんあるところ、潮の流れが非常に速いところであったりとかね、どんなところでも対応できるようになるというふうに思います。竿全体のね特徴としてはですね、これまでのイカダリミテッドと同じくスパイラル X はもちろんなんですが、今回のステージ2についてはですね、特にグリップの部分ですね、リールシートが、独自のアルミシートでしてね、握っていただくと分かるんですが感度をものすごく重視してます。でイカダ釣りの場合ですね、それほど感度が必要なのかと、穂先で当たりを取るんではないのかということをで解釈される方も多いんですが、事前にですね、穂先に出るまでに事前に手元にかなり伝わってきます。でその伝わる感度によってですね、心構え、それから集中力がね倍増できますんで、本当の当たりね、本命当たりが出た時に対応力がぐんとアップします。これは面白い竿ですね。ぜひ皆さんもお試しいただきたいというふうに思います。まずこれまでのイカダリミテッドと同じく攻め調子、それから極先調子で先調子、この3本に関してはこのステージ2にも搭載されてます。で深瀬調子ですね、これについてはステージ2の場合変わりましてね、変更になりまして、先鋭調子というまた新たな調子が加わりました。でこの調子の特徴としてですね、分かりやすく言えば深瀬調子と先調子の間ぐらい、どちらかというと、間より若干先調子に、寄ってるかなという、今までのようにですね、シズを全く使わずに軽い仕掛けでね、仕掛けを吹かしながら釣るというそういう調法がね、このところ少なくなったように思います。使い勝手をね、最も重視しまして、先鋭調子という先調子でありながら食い込みを重視、あるいはその軽い仕掛けも容易に穂先にテンションを乗せやすいというそんな特徴があります。続きまして先調子ですね。この先調子、今日ね実調で先調子を使ってますけども、一番の特徴としてはオールマイティーかなというふうに思います。例えば深場であったり潮の流れがあったり、餌の各種ですね、どの餌においても非常に表現力があってですね、さらに穂先のちょっと後ろですね、ティップのあたりが針がありますんで、少々潮が押してきても死なないというそんな調子ですね。続いてはですね、極先調子ですね。これは生きエビですねを特に主流として使う場合の穂先というふうに考えてもらえばいいんですが、こう見ていただいての通りね、非常に先端のところで表現してます。で逆にこの辺りは先端のこの落とし方に比べて針があるんですね。でなぜこういう調子かということになるんですが、例えば生きエビを刺してですね、団子に包みますね。で着底して団子が割れると生きエビがピンと飛び出ます。飛び出て、生きてる間はもちろんこう暴れますんでね、特に魚が寄ってきたりすると跳ねてですね逃げようとします。そういう様ね、そういう動きがはっきり出ます。それだけ感度がいい穂先なんですけども、で、そのやっぱりエビがピンと跳ねたりする微妙な動きでですね、あ、魚が前におるなとか寄ってきたなとかいうイメージが描けますんでね、非常にその海底のその状態を理解しやすいと、イメージしやすいという、ことになります。でそれともう一つはですね、特にエビとかオキアミとか、中古型のサイズのチヌの場合ですね、相手が仕掛けてきてただ食い込むのを待つだけではね、なかなか数が伸びないんですね。もうちょっとした加えたあたり、あるいはどうですか、
加えたけどもそれ以上食い込まないというような時に小当たりをどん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 掛け合わせていって数を取っていくようなそんな風な調子だというふうに考えていただければいいと思います。で最後にですね、攻め調子ですが、自分がもう今日はね、例えば誘ってあるいはもう食わせて、攻めていきたい時に使っていただく穂先ですけども、非常に小当たりも取りやすいですけども、このティップのあたりですね、これが一番最も穂先4種類の中で張りがあります。で例えばね、深場でありながら、まあ、深場というのはね、2枚以上3枚以上になりやすいんですね。でそうなりますと、ものすごく穂先にテンションがかかってきます。こういう状態になるんですね。で当たりを取りたい部分が一直線になってですね、ラインと一直線になって、まあ、いわゆる死んだ状態になってね、分かりにくくなりますんで、そういうのをまず回避するためにこれを使っていただくという考え方も非常に有効ですね。あるいは潮が激流ですね、それこそ、例えば徳島県のね、鳴門であったりとかいう激流なんかの釣りにおいても非常に向いてると、適しているということです。島野から待望のですね、イカダカセの専用玉編みですね、これが登場になりました。イカダリミテッド玉編みで2ウェイになってます。この一番長い状態ですと115センチ、水面まで距離があるイカダに適してますね。でここのようなカセになりますと水面まで近いですから、その場合はこの袴を外していただいて短い方で使用できると。でこれで85センチになります。であと玉編みの方ですけどね、これは枠はワンピースですね。でワンピースで、しかもしつけ糸で、これはまあちょっとかかり釣り師のこだわりというかね、若干和のテイストがありますんで、私がもう非常にこだわった部分ですね。でもう一つはですね、この網ですね、これまあ機械網ですけども、通常の手すきの網と違いましてね、まあ、チヌの場合特にヒレがね、背びれとか非常に硬くて、鋭いんですけども、結構ねほころびできたりするんですが、この機械網に関してはほころびることがほとんど少ないんですね。でそれともう一つはね、イカダね、イカダカセのこのかかり釣りの場合、仕掛けが非常にシンプルではあるんですが、重りはやっぱりついてますね。ガン玉にせよ、ちょっと大きな重りにせよね、その重りがですね、魚をすくった後でちょっと網の目が大きいと回るんで、巻くんですね、巻いて、その地合いでね、次すぐにやりたいにもかかわらず巻いてもつれてたりとかね、いうことが非常に多いんですが、その重りが巻いてしまうということがありません。であと結構ね、気温の高い時なんかですと、ボケ、池江さんのねボケであったり、あるいはアケミガイなんかがね、すぐ 水温が高くなって弱ってくるんですけども、これに入れてですね、直接水面で洗ってバケツであったりとか、あるいは洗面器であったりする容器のね、水を容易に変えやすいということで、ものすごく便利ですね。直径は36センチあります。ちょうどチヌのサイズにね、とっては適しているのではないかなというふうに思います。で少し見ていただきたいんですが、デザインですね、これまあイカダリミテッドですんで、イカダリミテッドの竿と デザインをバチッと合わせてもらってます。これは私も今季非常に楽しみですね。